第13号。神から人へ、人から神へ、多くの犠牲と被害をもたらし、地球の浄化を急げる点を、人も理解し早くに変わりて、意図を読み取り働けよ。神の世界は地球を救い、人類自然を残したし、なれば人もよく悟りて、避難を救い、天気と変えよ。さにて本日何を問うや。今年は洪水、台風、火山、地震と相次ぎました。これらはすべて地球の浄化と言われております。このことで何か教えていただけることはないでしょうか。良くも悪くも、決めるは人なり。人の思いの持ち方一つ、想念一つで動きは変わり、地球の浄化と転じてゆかん。人の思いの惑い悩みの、さらに募り手間しまさば、浄化は起こらず、汚れるばかり、すべては思いを良き方に、明るき思いに変えいくことのみ。一つの現象事象には表の意味あり、裏もあり、なれば人は思いを高め、暗き思いを払い落とせよ。何故暗く重きに沈む。なぜ明るさに目をそらす、神の光は変満し、血をばてらして覆い伏せるを。人の心の不安に満ちて、暗き意味のみ探し見る。相場直して波動を高めよ。思いを明るく、希望を高く、明日につなげる意味を見つけよ。意味は思いの力となりて、波動と広がり、地上を覆わん。なれば正しく明るき波動を、思いを導き、光に向けよ。本日そなたの案じる心は、波動となりて広がりゆかん。一人の不安は他に及び、この世を置いて光を閉ざさん。なれば不安は禁物なり。悪を排せず、悪をも受け入れ、悪なることの意味を見出せ、すべては人の思いにあり、人の思いの奥底の、闇に潜める不安や恐れ。さなる思いにとらわることなく、己を蝕む恐れに勝てよ。恐れに勝つとは排すにあらず。そう受け入れて、転ずることなり、この世にあるはすべて必然。悪も正も本来なし。そは相対の尺度なり。悪しき意味を見出すか、さなくば光を、希望を見るか、真の強さ、たくましさとは、風に任せて身を委ね、なれど折れずに担いつつ、再び起きる草の姿よ。手向かい、歯向かう大木は、力に負ければ折れて倒れん。嵐の去りし草原に、命の力は蘇らん。弱き者ほど、強き者。強き者ほど、脆き者。負けじと抗い、勝とうと力まば、力は倍に己に戻り、己を傷つけ、己を弱めん。相手を憎む心も同じ。相手を任せ見下さん。相手を責めて、屈服させん。さなる心は諸刃の剣。愚かの極み、嘆かわし。なれど人は賢き者。本来備えし知性を持てり、知性を活かし、心を使い、言葉を正しく用いなば、世界の平和は訪れん。地球の浄化に遅れなく、宇宙の進化と共に進まん。根性世界の縁のみになし。宇宙の進化に必要なれば、出会い集えるこの世の縁。くしくも惜しき、神の計らい。そう読み取れよ。尊べよ。一度の祈りに終わらずに、日々に祈れよ。波動を高めよ。飽きることなく、生むことなく、命の果てる最後まで、この世の役目を残さず果たせよ。命の光を輝かせ、自らの光を、波動を広げよ。一人一人が大切なり、欠かせぬ命の重さなり、さにて本日、今の混乱、不安を収め、心の安定、平安を、各自が心し、取り戻すよう、さなる願いを教えたり、日々の行にて生かすべし、さにて、神から人へ、人から神へ、この世の騒乱上乱も、一つのみそぎ、一つの浄化、なれば人は耐えて忍びて、明るき明日を心に描き、屈することなく伸びやかに、曇りを払えいて晴れやかに、澄み渡りたる透明の、無くなる境地に自ら立ちて、遠く彼方に霞みたる、未来世界を我が物とせよ、明日の世界は誰にも知れぬ、不安無常の世にあらず。すでに定まり、決められたる、動かぬ仕組みの延長にあり、なれば人は恐れることなく、ただ一筋の糸に惹かれて、導く者の指し示す、未来世界を信ずるほかなし、あまたの困難苦労はあれど、越えねば進めぬ試練と知れよ。目先の利益や快楽に、陶酔幻惑、うつつを失い、身を過つも哀れな衆生よ。なれば目覚めて先を行く者、気づきて未来を知る者は、迷える衆生の目となりて、手を引き、
杖とも支えとなりて、これから後の次なる世まで、水先案内、先導せよ。明日の世界は遥かに遠く、たなびく陽炎、霧のごとし。握れどこぼるる砂のごとし。救えど流るる水のごとし。虚しきものに見えるとも、そは表面の弱さなり、枯れて散りゆく花や葉は、儚きものの象徴なれど、真の命のたくましさ、永久につながる命と知らば、何を儚むことのあらん。人の世界も皆つながりて、過去も未来も一つの流れ。地上に生きるすべての命も、一つの全き統一体。地上世界の一つ一つ、起こる事変に意味を読め、神の定めし進化の道を、宇宙の糸を解きて明かせよ。長く暗き夜も明けゆかん。人のすべてが進化の過程を、順序に添えて進むほかなし。止まるも戻るも許されぬ。厳しき宇宙の仕組みと知るべし、時に悲惨の時代もあらん。紛糾困窮極限の、救いも見えぬ時もあらん。なれどすべてを神に照らし、宇宙の法則、真理に求めば、恐れることの露ほどもなし。人の心に勇気と英知を、進化の過程で身につけよ。すべての源、根源に、神のご意図を読み取らば、人はおのずと成長し、さらに大きな魂を、さらに賢き魂を、育て、育み、進化せん。さなるまでの道の遠さよ。なれど神は諦めず、宇宙の星の一つ一つが、必ず共に進化して、次元を上げる競輪を、狂うことなく進めいくのみ。さにて本日、暮れゆく年の終わりにて、今年のまとめと、締めくくりとせん。明け来る年にも迷うことなく、地に足をつけ精進するべし。それのみ祈る神の愛なり。さにて。